1981年にチューニング雑誌オプションが創刊。その巻頭を飾ったのはロータリーエンジンのチューニングショップ RE 雨宮の行動キャノンボール企画だった。当時からロータリーチューニングの先端を行く男、雨宮勇だ、通称アマさんだ。そして1988年にビデオオプションが創刊。すでにロータリーの神様と呼ばれ、東京オートサロンでも奇抜なマシンを次々に製作。常に最先端のチューニングを目指すガルウィングは13年も前に製作。矢田部の最高速全盛期にはなんと3ローター仕様の NA マシンを投入。300キロオーバーを目指し最高速に挑戦し続け、見事 NA マシン最速の309キロをマーク。この記録は今も破られていない。21世紀に入るとつくばのタイムアタックへと挑戦の場を移動。今度は FR マシン最速の56秒台をマークするという偉業を成し遂げた。やった、56秒やった。そして現在は全日本 GT 選手権に唯一のロータリーマシンで参戦中。さまざまなジャンルで活躍する RE 雨宮が2004年新たに挑戦する舞台はドリフトの頂点 D1 グランプリなのだ。ここは東京の下町江東区。歴史あるこの東京の一角に RE 雨宮の本拠地がある。4月上旬、仕上げは最終段階。出来上がりに満足の天さんは、瀬名さん、見ちゃってんの？どうですか？写真は、メールで送ってます。だけどなんか最終的には見てないですね。あ、そう。まあ一戦出てね、ある程度決まれば2代目はちゃんと変えて作ろうと。これラジエーター結構引っ込んでますね。まあなるべく暮らした場合に壊れないようにやってますね。まあ、一応まあうちの人はタイムアタックの真似ですね。3ヶ月前はこんな感じでした。まあうちもちょっと D1 始めたもんで、ちょっとなかなか分かんないもんで、ドライバーもちょっと始めたんですけど、なんとかいい車作って、まあ、ドライバーに頑張ってもらいたいなと。大サロンで会いましたけどね、まああんまりよく分かんないね。まだあんまり喋ってないし、まあ女なんか好きみたいだけどね、まあそれはいいことだと思うんだけど、ドライバーはまあ結果評判はいいみたいで、こっちも楽しみにしてます。結構車軽く作ってるんですよ。ほらね、あろろ重い。まあとりあえずタイムアタックと違ってね、切れ角アップってことで、まあ一番大きなタイヤつけて奥までちょっとカットしてます。ターボはトラスの、まあ、0725G 使いますけど、まあ、タイムアタックと同じなんですけど、エンジンはまあノーマルですね。400で、まあ、下からレスポンスがいいようにしたいなと思ってますね。オイルクーラー1個電動ファンつけて、イオンを上げないようにね、とりあえず。そうですね、一応ロールバー、クロモリパイプでロールバーで、ボディにやっぱりつけた方が軽くできるもんで、そのために、まあ、肉薄のちょっとロールも外れたと思うんだけど、まあドライバーの安全考えて、D1 はやっぱりドライバーがかなり左右するのかなって感じですね。ただうちとしても、まあドライバーもちょっと初めなんですけど、なんとかいい車作って、まあ、ドライバーに頑張ってもらいたいなと。そしてアリー・アメミヤの技術と結晶が生み出したニューウェポンがついに完成した。RE 雨宮グレッディ D17。 空力を極限まで計算し尽くされたエアロパーツに身を包み、静かに発進の時を待つ。最大限のポテンシャルを発揮すべく丁寧に作り込まれたスペシャルマシン、雨宮勇自らの手により最終チェックを済ませ、作りに一切の妥協はない。そのベールが今剥がされる。GT マシン譲りのエアロパーツを身にまとい、
着飾られた RE アメミヤ FD3S。 クラッシュに備えたパイピングの短縮化により、エンジン本体はノーマルながら鋭いレスポンスを見せる。インパネは市販車の面影を残しつつ、必要最低限のパーツが装着される室内。タイムアタックマシン並みに要求されるアライメントの精度に対応する足回り、すべてにおいて RE アメミヤのポリシーが伺える。何をしていいのか僕にはわからないです。はい。ついにワークスドライバーとなった末永による緊張の初走行。新しいジャンルの挑戦にメカニックのやる気も高まる。初走行ながら主だったトラブルはほとんどなし、滑り出しは順調のよう。速いし困るし怖い。なかなかレーシングスーツが、素晴らしく僕に似合うレーシングスーツを用意していただいて、はい、気に入ってます。RE アマミヤっていう、の知らなかったんで、そんなにすごいチームだっていうのは周りから言われるばっかりで、自分では本当は実感があまりなくて、 GT とかのレースを、まあ、それから見るようになって、さあどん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 自分がすごいところに入ったんだっていう、だんだん実感が湧いてきて、初めてこの車と対面して、その時はちょっと感動のあまり涙が出そうになりました。カクッて入るようなカウンターがこうスッと当たらない。今のところ、まあ、メカニックの方からもこういう風にしようかっていうアドバイスを受けながら、メカニック側からその選択肢を与えてもらって、どういう風にしたいかっていう風にしてもらってる部分も結構あるんで、こっちとしてはものすごくやりやすいですね。まあ一応鹿児島の田舎者なんで、やっぱ関東の人が作る本物の車っていうので、まずちょっと引いてしまって、最初でね踏み切れなかったり、まあそういうのも全部あのロギングされて、アクセル踏んでないのもバレてしまってるような状態なんで、まあ最初は戸惑いがありました。はい、浜さんはですね、あまり口数は多くないんですけど、一言一言がすごい重い、こうなんていうんですかね、無駄のないアドバイスをしていただいてるんで、はあ、やっぱり海女さんのためにやっぱ今年は上位狙いたいですね。海女はかっこいいなと見てる人が言うような走りができれば、でそれで海女さんとかチームのみんなが納得してくれれば、僕はとりあえずは今のところはそれが一番の目標なんじゃないかなと思ってます。